これから黒滝山に登ります。おお、ありますね。9キロ。馬の背になっていまして、両脇が切れてます。両脇が完全に切れてます。鎖場を登ってます。かなり切り立った岩の足がかなり、切り立ってます。鎖捕まって、鎖。ほぼ直角のはしごです。尾根に出ました。いや
鎖はしごはきつかったですね。ゴンちゃんかなり参ってます。剣以来の恐怖だと言ってます。観音岩山頂に着きました。もうちょっとだよ。ゆっくり登って。まもなく観音岩山頂です。今は観音岩の山頂で、岩の上です。いやー、眺めはいいけど、なんか足がすくみますね。こんちゃん、どうですか？恐怖の方が勝ってダメ。ダメだ。ああ、素晴らしい山です。取ってから。この辺に、この辺。いやー、すごい山です。道をずっとこう降りてきてんだから、あ、そろそろもう、鷹の巣に行かないでこっちに降りてここに戻るルートになるんじゃないの？ああ、そうですね。鷹の巣に行かないですね。ちょっとやっぱりそこら辺のが鷹の巣なのかい。もう間もなく。あれですかね。やっぱそれかな。あの前のね、尖ってとこね。そう。間もなくこれが見えたらば、だからもう左の方にこう、そうですね。降りていくような感じに。そういうコースですね。そう。これあれじゃね？腰油かもしれないな。でも全然まだまだです。いやー、ヤシオが満開です。いやー、綺麗ですね。もう。なんか一面そうなんですよね。2ヶ月に咲くんだよ、あれ、ほら。そうですね。あちこち開き始まっても。もう準備段階ですね。これが先頭で開いて。そうですね。そっちの方も、この日当たりに。これから林道から登山道に入ります。黒滝山に登りますよ。黒滝山。ここから再び登山道になります。